日本一ソフトウェアプレゼンツ。画面の前の皆様、こんにちは。村人Qでございます。ファントムブレイブ、もう一人のマロネ編の方やっていきましょう。気がついたらね、木曜日になってました。はい。で、前回は、なんだっけ、ここ、富と自由の島にね、行きましたけども、次はね、ウォルナットの妹であるカスティルが住んでいた癒しの湖島に行くというわけでございましたが、行く前に、魔導合成師がね、作れるようになったんで作っておきましょう。元のデータ陽子だったんで陽子にしておきましょうか。ここに行けない。よいしょ。適当にスピードに振っておきましょう。よいしょ。で、なんかあるかな。装備して強いもんあるか。花か。花装備しておきましょうか。じゃあまあセーブして早速行きましょうか。これね、それでは癒しの湖島行きたいと思います。よいしょ。人の気配はないようだね。ウォルナットさん、2階に行っちゃったけど勝手に入っていいのかな。奴の家なのかもしれないな。じゃあここにはウォルナットさんの家族が。クソ、どこに行ったんだ。まさか古城の方か。あの体であんなところに行ったりしたら。あ、待って、ウォルナットさん。この荒れようはどうしたことだ。癒しの湖島は保養地のはずだが。無論これもサルファーの影響だ。ついこの間もここで奴の使い魔に出くわしたことがある。ではやはりサルファーはこのイボワールへと徐々に侵食しつつあったのですね。カステル、カステル、カスティルさんってウォルナットさんの大切な人なのね。そうだね。いけすかないやつだけど大事なものがあるんだな。現れおったな。マローネ、下がって。カスティルをどこへやった。魂の灯火よ、眠りし獅子を呼び覚ませ。覚醒の力、サイコバーガンディ。さあ、それではやっていきましょう。レベル3レベル4、強化 30% がありますね。強化 30% なんで、じいさんばあさんを先に倒した方がいいのか。スイカがある。スイカだ。やった。何がやったかは分かんないけど、やったって言っときましょう。スイカにコンファインして持ち帰りたいね、できれば。能天気スイカ、アッシュ、アッシュ、僕の出番か。なんか装備持ってる人は、じゃあまあなんかスプラウト出しとくか。スプラウトでいいや。でしょ。あれ。スプラウト武器持ってなかったか。アッシュも持ってね。
やばいな。もうガバガバですよ。爆撃、この体勢強かった。この体勢弱いこいつに爆撃するべきでしたね。で骨が動くでしょう。あ、アイテムに攻撃してくるタイプもしかして。いや、そういうわけでもないと。これアイテムに攻撃されるとね、後にコンファインするものがなくなるんで、まあ嫌なんですよね。こいつだな。54スプラウトさんが遅い。やばい、そのスイカを攻撃しないで。そのスイカはスプラウトさんが持つのよ。バーストは打てるのか。まあ普通に倒します。こっちでいいか。スプラウト強っ。スプラウトのね、地の攻撃力がね強い。でここを、ここをここのね、あの侵入禁止ゾーンを越えないといけないんですけど、あ、これ橋渡って越えるタイプか。めんどくさいですね。橋渡っちゃうとこう攻撃を食らう可能性もあるんで。そこがちょっとめんどくさい。どうすべきだ。最初にじいさんばあさんやりたいよね。てかやっとかないとまずい。だけどちなみにこいつは炎が効く。こいつに攻撃してバーストでいくか。そんなに知りたいか。倒せる。マローネは一旦行動終了でいいかな。あ、やってくる。それやってくるのあんまりよろしくないね。やってくるんだったら迎えを撃たないといけないんですけど、クールボムで。そこだ。倒せない。93エカルラート。スプラウトさんは耐える。あららららスイカが、スイカがなくなってしまう。スイカなくなったのまずいね。ここにクリームさんをコンファインして、この人持って投げましょう。投げて次スイカ持ってこいつに攻撃できるようにしますか。あれあれか、あのお化け、お化けっていうか、なんか一番上にいたやつを倒したせいで多分動けるようになったのかな。これ持って、爆撃あんま食らいそうにないんで。耐性が高いが、お、倒せた。あとは任せたよ。ラッキー。そしてスイカは持ち帰れず。やばい、スイカがどんどん消えていく。スイカを持って、水属性の攻撃が打てる。せっかくだからこの人にやった。これで倒せるでしょ。 OKOKOK。 で行動終了。フレイムさんあんま防御が高くないんだよね。ラファエルさんにしとくか。あれ、あー、なるほど。スプラウトの持ってた、なんだっけ、スプラウトの持ってた剣が持ち込めないんだね。誰も装備してないから。それはちょっとやっちゃったな。あ、やばい、スイカが
私のスイカが、スイカがどんどんなくなっていく。コンファインできるものがなくなった時点でも結構やばいですから。エイムさん捕まる。これね、ウォルナットも出せんよな。コンファイン任せな。やっぱ本格的にコンファインするものがなくなってきた。でフリームさん持ち上げられている間は、これなら終了。まあ一応持ち上げられている間は一応死なずにこう攻撃は可能なので、けさ切りでいいでしょう。セーフ。ドイツから倒すのが正解だ。じいさんにこれけさ切り当たる？けさぎり。オッケーオッケー、倒せた。倒せたぞ。で、この人型を倒すことで、その、人型を倒すことでアイテムが落ちるんで、これにさらにコンファインすることができると。よしか、よしかちゃん。マジカル、マジカル。あと、切り株とかがあるけど。気にすることもないか。覚悟した。あーし、ラファエルさんの剣がなくなってしまう。ということはまずいですね。あっと、ばあさん倒せない。で、ジョーがいい、戻ってくる。これ場外で戻ってくる人と戻ってこない人の差は何なんでしょうかね。はっ、奪った剣で戦います。いや、どうせ魔法使えるんだったら強い敵倒したいよね。ファイヤーが効く。ファイヤー46。次のターンまで持てば倒せそうではある。物がない、物が、武器がないので。あらららららら、ラファエルさん意外と食らえねえ。さあどうしましょう。切り株誰かコンファインしたいな。せっかくだからユーココンファインしといて、ばあさん倒して、ああしゃない。お、耐える。36か。なるべくこっち、こっち側に移動して、あの剣にコンファインできればって感じかな。はい、や、あっさば。オッケーオッケー、倒せた。火の耐性がすごいことになった。火の耐性と風の耐性が、耐性 140% って。15よいしょ。逃げよう。でもこれで倒せるかな。ギリギリ OK で、上に乗ってたワーウルフが残り HP50 と。いいぞ、今回は一発でクリアできそう。魔導合成師やることないな。まあ最初もそうだったからね。このファントムブレイブ始めた最初の方も、コンファイン
こっちウォルナって運がなかったな。行きましょう。始めるわよ。でこれで行動終了しといて、あと一旦、まあ、毛先切りでいいか。あ、待って、ああ攻撃対象間違えた。あ、でもスイカは手に入った。ウィンドで倒しましょう。チャオ。思い出の古本を手に入れたと。これこのターンで終わりなんで、ここはしっかり攻撃をしておきたいんですが、攻撃が当たらない。投げっぱなし。ここまで来たら当たるんじゃない。楽しかったぜ。ウォルナットでこの剣持って、ウォルナットで攻撃しましょう。おっと、その下に落ちるのはダメ。ここら辺まで移動できれば。あ、待て。オッケーオッケー、ステージクリアというわけで、ちょっと時間はかかりましたけどね、なんとか一発でいけました。お、ストーリーなし。じいさんばあさんメイクできるようになった。どうしよう、もう一ステージ行くか。もうステージ行かずに、じゃあ装備整えとこう。でもじいさんばあさんは基本的にあれですね、ちょっと待って、アイテムの回復とかもしないとダメなのか。アイテムはいいね。で装備で、ミシル、シバ、なんかないかな。これは違うね、これは違う気がするわ。スイカでいいか。スイカでブックショックウィンド、ブックショックファイヤー。ヨシカちゃんがね、もともとウィンド覚えてるんで、確か、まあ、これがこのままでいいか。マローネ、なんかない。なんもないね。回復系のやつが欲しいんだけど、なさそうなんでやめときましょうか。まあ、ウォルナットはいいか。OK かな。まあ、こんなもんで。まあ、ちょっともう1ステージ行くと長くなりすぎそうな気はするんで、まあ、ちょっと今週短いですが、ここら辺までにしておきましょうか。あ、まあまあまあ、20分弱。いいぐらいなんじゃないでしょうか。てなわけでね。てなわけで、はい。ファントムブレブ、もう一人は丸の辺でした。まあ、ゆっくり行こう、ゆっくり。ゆっくり行きましょう。というわけで、ご視聴ありがとうございました。高評価、コメント、チャンネル登録いただければ幸いです。それではまた。